今日正午ごろ、JR 留萌線の踏切で普通列車と乗用車が衝突し、乗用車を運転していた男性が重傷です。今日午後0時過ぎ、留萌市の JR 留萌線大和田駅近くの遮断機・警報機のない踏切で、深川発留萌行きの普通列車が乗用車と衝突しました。この事故で乗用車を運転していた59歳の男性が肋骨を折る重傷です。留萌線は一時運転を見合わせ、普通列車4本が運休しました。